こんにちは、隙間のリリーです。メディアムためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はアカカフォールズの一番の歌詞を手がかりに、ハワイ語の基本的なところをご説明したいと思います。まず、ハワイ語と私の訳を見てみたいと思います。マリヒニクウイケアナ、イカヒバイレレオアカカ。初めて目にしたのです。そう、あのアカカの滝を。カウマイライルナ、デデフネフネマイライナーパリ。それははるかに見上げる場所から繊細なしぶきをまとい、山々へと流れていたのでした。まず最初のところですね、マリヒニで始まっているんですけれども、マリヒニというのはカマリヒニと冠詞がつくと旅人っていう意味になったり、見知らぬっていう意味になったりする状態動詞ですけれども、ここではクオイケアナ、私が見たということがマリヒニだった、初めてだったと、初めての体験だったっていうことがマリヒニで表現されているんですね。そしてク、私のですけれども、ここではイケアナ、見ることの主語がク、私のという言葉で表現されているので、私が見たことはマリヒニ、初めての体験だったと、そんなふうに訳すと日本語としては自然かなと思います。そして何を見たのかが次語られています。イカヒバイレレオアカカ。バイレレは滝、オアカカ、アカカの滝のあるその場所を見たのです。イカヒで、このカヒに冠詞がついてないと思われた方があるかと思いますが、このカヒはカバヒのことで、バヒは場所なんですね。バヒ、カバヒが短くなって一つの言葉になっているのがカヒなので、冠詞は改めてつかないんですね。そしてエカヒ、位置とも似てるので紛らわしいんですけれども、注意していただきたいなと思います。そしてカウマイライルナ、イルナは上の方ですけれども、カウは何かがあるとか位置するという動詞です。マイラは前にラがついている言葉ですけれども、語り手の方に向かってくる。ここではその滝はそこにあるのであって、こちらに向かってくるわけはないんですけれども、その風景を語り手が受け止めてるっていう感じがこのマイラで表現されていると考えていいと思います。そしてで船マイライナーパリ、こちらのマイラの方はその滝がこちらに向かって落ちていると、そういう意味合いで使われている方向詞ですけれども、イナーパリ、峰々に向けて滝が流れ落ちていたのでした。ポイントはこのマイラ、物語を語る時の文体ですけれども、このラ、マイラと前にラがついているあたりですとか、あたりだとか、クー、私が見たことっていうところに、私が見たことっていうその主語がクー、私のという所有の言葉で表現されていて、そしてかうではなくてクーが使われているということは、その見たという体験、その自分が見た光景を大切な思い出として記憶に刻んだと、なんかそんなあたりが伺われる句かなと思います。今日は1番だけ見たんですけれども、ズーム講座の方ではメレを1曲取り上げて、細かく文法的なことであるとか歌の背景をご紹介したりしながらメレの世界観を味わう、そんな講座になっています。受講のご案内の方は隙間のリリーのハワイアンソングブック、私のブログの方でご案内しておりますので、よかったらそちらも見ていただけたら嬉しいです。メレのためのハワイ語ミニ講座終わります。